こんにちは、社会の窓からポコチンです。というわけで今日はですね、ついにあれを解説してしまいます。ウニオンですね。ウニオン、これはね、私も最近できるようになったものではあるんですけれども、やっててね、そこまでね、なんか見た目はね、うわすげえ難しそうだなと思ったんですけれども、そんな難しくなかったし、まあもうそろそろ完璧にできただろうということで、まあちょっと解説という形を取らさせていただきます。ウニオンって何っていうと、これね、ウニオン、ウニオン、なんかそれっぽく見えてるとは思うんですけど、フラリッシュの、まあ、一種ですよね。ちょっと名前忘れてしまったんですけれども、これをね解説します。これね、結構受けてるんですよね、一般の方にね。マジシャンがやってる時、僕見てもね、ぐらいしか思わなかったんですけど、かなり受けてるんで、あ、結構このスプリングとかも受けるじゃないですか。スプリング的な意味合いでこれくらいは覚えといてもね、全然そうないかなということでね、ちょっとやってみました。で、どのくらいでできたのかっていうと、まあ1週間である程度ね、形にはなってきました。全くやったことなくて、で、解説とかも何も見たわけではなくて、こう見よう見まねでやって、まあ1週間ぐらいである程度できるようになってきて、まあ2週間ぐらいで、まあほぼ形にはなってきて、まああとは手癖でね、ずーっとやってたら、まあほぼ、まあほぼ全然、その、なんだろう、もう問題なくできるようになったっていうものですね。で、ちょっとね、あらかじめこのチャンネルでやるので、僕は正確なやり方、本家のやり方があるんだとしたら、僕はこれは自分で勝手に見よう見まね、メコピでやっているものですので、まあ正確な持ち方あるかもしれませんので、それだけ、ご了承いただいた上でご覧ください。で、持ち方はね、こう、中指、人差し指で、親指は、まあ若干こっち側に持っていってますね。で、これで、こう、ぐにょってやる。これ、トランプもね、柔らかめのトランプの方がやりやすかったですね。多分、エリートエディションとか、外やりやすいのではないかと思われます。こう、柔らかめ、ぐにょってやって、で、こう、まあ、1枚ずつ、こう、こんな感じね、人差し指、中指を、うーって下げていく感じで、こう、1枚ずつ、こう、押し出していってるようなイメージです。もっと上手い方だと、もっと大きくできるのかな。まあ、こんな感じで、まあ、ちょっとね、カード反ってしまうんですけれども、まあ、やり続けるとちょっと痛むかなという感じはあります。ウニョ、もうね、めちゃめちゃ説明しづらいんですけれども、後で後ろからも見せますね。こんな感じで、指先のまあ感覚っていう感じですね。1枚ずつ、まあ、ドリブルみたいな感じで、押しながらこう、勝手に流れていってるような感じです。はい、非常に分かりにくいですよね。で、親指は、まあ、ほぼ真ん中ぐらいだったかな。真ん中ぐらいかな。まあ、さっきこっちって言ったんですけれども、こっちでも全然できるんですけれども、まあ、真ん中でも問題ないので、まあ、真ん中でもいいのかなと思います。で、このまま多分、ファンすると、まあ、プレッシャーファンとかになるのかな。ちょっとわかりませんけれども、まあ、こんな感じでございます。じゃあ、後ろからちょっとね、見せます。後ろからやっていきますね。まあ、こんな感じでございます。小指ね、僕ね、あらゆる技法で立っちゃってるんですけれどもね、小指はね、別に立たせる必要ありませんよ。非常に説明しづらいんですけれども、1週間でね、こうやってればある程度形にはなってきたんで、まあ、感覚的な、まあ、意味合いが大きいかな。こう、感覚的には、中指をこう下にウニョーンってやっていく感じ。結構しっかりと、しっかりプレッシャーかけて、まあ力を緩めて解放していくような感じですね。これ別アングルからだとこんな感じでございます。はい、いかがだったでしょうか。まあ特にね、なんだろう、僕ぐらいでいいやっていう感じだったら、この僕の真似してくれば必ずできるものだとは思うんですけれども、まあ、トランプちょっとね、硬いと最初握力がね、弱い方とかだとちょっときつい可能性はありますね。こんな感じで。まあ、速度とかもね、まあ、ゆっくり、だんだんね、ゆっくりできるように、まあ、なってきたりとか、まあ、速度もね、こう、シャーっとね、速くやったりとかね、いろいろ、まあ、手の感覚で、こう、調整できるようには、まあ、なってきましたね。はい。というわけで、フィズムのデックとか、台湾製の柔らかいやつとかも非常にやりやすかったかなっていう感じでございます。というわけでね、これは、ま、覚えといて、全然、いいもののフラリッシュだと思います。ちょっと名前は何だったか、名前はなんとかなんとかプレッシャー的な名前だったと思うんですけれども、これはね、覚えておくと
まあ、一生の武器にはなるかもしれません。例えばカードゲームの前とかね、あのカードでなんかババ抜きする前にこんなことね、ちょっと格好つけてやっちゃうと、あのイカサもすると思われちゃうのでね、まあ、お気をつけください。というわけで今日は、まあ、覚えといて損はないであろうフラリッシュを僕がね、まあ、やってみてどのくらいでできたかっていうとね、2週間ぐらいである程度は形になりましたということでね、見た目以上に難しくないっていうことは覚えといた方がいいですね。かなり難しいと思わせることができて、まあ、そこまで習得に時間がかからないものでした、僕の体感でした。まあ、ただ僕はトランプに扱いに慣れてるっていうことだけ、まあ、ご了承ください。初めてのトランプマジックもやったことない人がやるってなると、もっとねだいぶ時間はかかるのではないかと思います。というわけで社会の窓からポコチンでした。